あ、皆さんこんにちは、アクアハウスチャンネルです。今日もちょっと餌やりをしていきたいと思います。お願いします。はい。あ、え？あ、これですか？あれ？今2匹ぐらいあります。まで手が回らなかったけど、ニジマスもね、持ってきたらこいつは食うかもしれないなと思うサイズでした。ああ、ほんと、例のニジマスですか。そう、大きくなりましたよね。首太くなりましたよね、うん、あ、この子なんか可愛いな、なんか大体2回目食べると首伸ばしてこないだけど、いらないですよ。いらないですよね。じゃあ、あのでかいやつだね。あ、そうですね。あれ、1匹なんかすごい食べて吐き戻してたわけだから。あ、本当に。いや、また喉痛めてるんですかね。あ、まあ、そういう時って生きてる。どう久しぶりのドハグエ。ビチャビチャペッキョさん。これもう二度と食わないですか。二度と食わない。これも取り上げて違うんですか。揚げにくいですよね、ここ。あれ？うぅぅぅぅぅぅぅ音の割に食わなかった。めっちゃ飲んでない。こんなになったんですね。もう、後で落ちてい何年も同じ反応ですよね、餌のぐらい。いやいやいや、全部カットしてくださいね、この声。
まないですね。そんな好きじゃないですかね。不思議ですね、反応が。なんか乙姫の方が反応いいんですよね。乙姫の方が動きがあるからなのかな。なんでしょうね。